こっちにもあげて。顔が歩いてくる。そこ藁の部分、棒の部分食べる。シャリシャリのとこがいい。歯折れるよ。大丈夫？何を食ったの？その粒のとこがいい。その丸がいいね。で、カッティはこれいい。カッティ。まあ今日がね、美味しそうなんだけど、氷がカッティンだって。あ、折れそう？大丈夫？そこはね、シャリシャリしてね。シャリシャリって。かわいい。よだれだらけになった。あ、終わった。食べていいのこれ。あの食べのためだ。チャギのつばいっぱいついてるよ。いいの？お上品だね。手じゃない。かわいい。こっち？こっちがいい？そうなっちゃったの。かわいい。歯磨きできるやんか。やったやった。ね。それなんだ。歯磨きしてんの。好きだった。スリってしたやつね。